今日は東京湾へパトロールにやってきたぜ。東京湾の平和は俺たちが守る。東京湾は花火で有名だよな。カミクラゲやドブラインクラゲ、花笠クラゲが多く住んでるんだよ。ピンクは東京湾で生まれたんだよな。そうよ、兄弟たちもたくさんいるわ。兄弟か、みんな元気かな。会ってきたらどこにいるかわからないもの。何してんだ、行くぞ。ああ。そうか、ついに来たか。はい、あやつら何も知らずにのこのことやってきましたよ。カツオのエボシにお任せを。この青い毒を持って息の根を止めてやりましょう。楽しみにしているぞ。この辺りは大丈夫そうだな。そうね、次の海へ。誰だ。誰だとは失礼ですね。名前は自分から名乗りましょうと小学校で習いませんでしたか。まあいいでしょう。私、カツオのエボシと申します。ただ浮いているだけの者たち、あなたたちにこの海が守れますか。なんだと。レッド、あ、変身か。ふよグリーン、ふよピンク、ふよイエロー、ふよブルー、ふよレッド。フラゲ世界、ただ浮いてるだけの者たち、いくぜ。変身したって無駄なこと。さあかかってきなさい。水流で前に進めない。でも足も出ないでしょう。なんだと。まあ近づくことができても、この青い毒にかかればあなたたちなんて一頃。くっそ、何か手はないのか。待って、どうした、フヨピンク。この感じ、みんな手をつないで早く。何をしても同じこと。東京湾をなめないことね。そうか、そんなバカな。それにしてもよくわかったな、クルーザーが来るなんて。生まれた時から聞いてるもん。当然よ。これで東京湾の平和は守られたな。ああ、次はどこに行く。そうだな、